7メートル30センチ以上の津波を観測しています。ご覧いただいているのは仙台市の名取川の河口付近の様子です。河口のこれは左岸でしょうか。海の方から大きな波が来まして、住宅や畑などを飲み込んで、そして今濁流になって流されていきます。被害の情報などは分かりませんけれども、これは辻間さん、大きな被害が。はい、今気象庁から最新の地震の